全国のスラッシュアック使いの皆さん、おはようございます、こんにちは、こんばんは、リュウです。さあ本日はですね、氷属性のスラッシュアックス装備紹介していきたいなと思っております。氷属性の中でも強属性瓶を、採用したゴアフロストアンバーという、ね、ベリオロスの、武器ですね。こちらを紹介していこうかなと思っております。瓶なんですけども、特殊瓶とあと強属性瓶と強撃瓶っていう、まあ、3種類がありまして、でスラッシュアックスっていうのは覚醒状態にならないと弱いんですよ。覚醒状態になると追加ダメージが入るので強いんですけども、あの特殊瓶とね強属性瓶は溜めやすい、非常に覚醒ゲージがね、なのでかなりあの強くなるモードに入るまでが短いんですけど、強撃瓶ちょっとね難しいんですよ。なんで今回は強属性瓶を採用した氷属性のスラッシュアックス、こちらですね。で氷属性に弱いといえばそうゴリラ。さあここで混合拳法しっかり発動して、方向は、まあ、実質無力化と。これの飛翔竜拳とか使いたい人は飛翔竜拳でもいいと思いますね。入れ替え技です、入れ替え技の話。僕は混合拳法のゴリ押し感が危ない好きなので混合拳法にしてますよね。でなるべくねこのねゴリラモードの時は、黒いモードの時は腕あたり殴ってくるんですよね。でこの辺になると危ないんで、まあ、なるべくこの辺もまあ腕殴りたいんですけど危ない。ちょっとね後ろしか狙えない時はもうしょうがない、ガブラスが邪魔。ローリングアタックで、ローリングアタックしてくる。この後は確定隙があるんでぶん殴るで危ない、まあ、これはもうしょうがないですね。後ろ殴るしかない時はもうしょうがないで、こういう時はなるべく腕殴りたい、危ない。 OK ゴリ押し、混合拳法のゴリ押し感がね好きなんですよ。飛翔竜拳もめっちゃかっこいいんですけど、やっぱねやっぱり混合拳法かなと僕は思っている。皆さんはどうなんでしょうか。まあ、パンパン攻めしたいなと危ない。混合拳法でこれもしっかりと、よしよしよしいいぞ。これが混合拳法の強さよ。方向なんてものは効かないから、まあ、モンスター大体方向するんで、その方向の時に必ず混合拳法合わせれるっていうところが強みかなと思ってます。ほい、さあもう一回混合拳法で追っていく。あ強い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 、やっぱこの危ない、よしいいぞ。この技めちゃくちゃ強いですよ。でパンパン攻めした後の飛翔竜拳で追うことはできないんで、今回の入れ替え技の都合上ね、混合拳法なんで。さあビーム打ってくるかな、ビームじゃない、ビーム打ってきてほしいんだけど、隙だらけなんで。で ZRA、 こちらあの後でちょっとコンボ説明しますね。なんか一番 DPS が高いコンボっていうのをコメントで教えてもらって、あのタイマーアタック勢とかも使ってたんで、まあ、これが一番強いんだろうな。これも混合拳法で無力化していく、まあ、次ダウンしたら、あなるほど、カン腕硬すぎるんですよね、このゴリラ。腕硬すぎてカンってよくなりますよね、スラッシュアックスのオノモード使ってね。でしっかりと総流はチェンジしていく。でリオレイヤーで攻撃していくんですけど、結構ねラージャン強くて暴れ回るから、意外とね総流ゲージ溜まるまで時間かかるっていうのは結構ありますけど、当たんねえし。危ない危ない危ない、痛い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 、ラージャン強いんだよな。ラージャンの総流のあのビームめっちゃ強いですから、400いくつとか入りますからね、ダメージね。全然当たんない。でもう総流大技打って、時間もったいないんでね、よーし、オッケー。そしたらしっかりとまずは覚醒ゲージ貯めていきたい。ゴリラモードにチェンジ、なるべくこういう時は頭を狙いましょうね。でこの飛天連撃がかなり溜まりやすいんで、あの A でこのグリーンってちょっと遅いんですけど、あの技打っとくと結構覚醒ゲージ溜まりやすいです。あーいいですね。でスラッシュアックス使ってる時は今はこんな感じで、納刀しませんから、一切全然納刀はしません。納刀せずに追っていくっていう感じですね。これが回避距離アップレベル1ついてるとかなりやりやすいと。でこの後の後ろ危ない、うう無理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 それは無理。オノモードになると危ない、オノモードになるとかなり機動力高まるんですけど、剣モードの時はマジで注意ですよ。で混合剣譜で無力化していく、オッケー。危ない、うえバックステップ、ドーンで、あ ZR、 あでコンボを説明しますね。一番強いコンボ、A で ZR で変形切りで ZR で A
ZR で変形切るという感じですね。 ZRA、ZR、ZRA、ZR っていうのを繰り返していくのが一番強いらしい。 DPS が稼げるらしい。でここはスラッシュチャージャーして貯めて、A、ZR、A、A っていうこんな繰り返しがね一番強いらしいですよ。さあ瀕死状態、瀕死状態になったんで罠仕掛けて最後のパンパンで終わらせるという目標を達成していきたい。スラッシュアックス使いのねあのこだわりなんですけども、パンパンで終わらせたいんですよクエストは基本的に。さあ終われ、パンパンしろ、いけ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 、終われー、よーし、まあ、あと1回やったからパーン、メインターゲットを達成しましたって出る瞬間がスラッシュアックス使ってて一番楽しいんですよ。あの瞬間が一番楽しい。あの瞬間、あの一時のためだけにこの武器使ってるまでありますからね。はい、それは言い過ぎか。でね、まあ、大体これでクエストが何分ぐらいかっていうと5分40秒。あのめっちゃゴリ押した時はなんかね5分4秒っていうのが出たんだけど、立ち回りめっちゃ汚かったんで採用しませんでした。汚すぎてなんか結構汚も多かったし、ゴリ押しゴリ押しで犬がめっちゃ仕事してくれた時だったんで、なんかうまくいけば多分ね5分切り、まあ、0分張りはいけると思いますね。この武器めちゃくちゃ強いです。僕の腕だと大体、まあ、5分台って感じですね基本的には。はい、それでは装備紹介パートをやっていきましょう。はい、それでは装備紹介パートをやっていきます。使っているのはこのゴアフロストアンバーっていう武器ですね。こちらのベリオロスの武器となっておりまして、ゴアフロストアンバー、攻撃力が190で切れ味は青で、氷属性が29あると、まあ、そこそこ強いで、回心率がねなんとね 30% ついていると、これが非常に優秀ですね。でスロットが2空いている。で装着瓶が強属性瓶であると。強属性瓶っていうのは、特殊瓶の次に溜まりやすい瓶でございまして、まあ、強撃瓶よりは溜まりやすいで、特殊瓶よりは溜まりにくいみたいな感じなんですけども、まあ、言うて結構溜まりやすいですね。はい、なので、まあ、強属性瓶、今回強属性瓶と特殊瓶が強いと思ってるんだけれども、今作ね、強属性瓶はかなり、うん、強い部類かなと思ってまして、まあ、これを採用しているっていう形ですね。で、切れ味がねちょっとね青が短いんでね、若干そこだけが、まあ、不安要素かなって感じですね。100のスキルは、攻撃力強化、回心熱強化、氷やられ特攻っていうのがあるんですけど、まあどっちかかなっていう、攻撃力か回心率かの。氷やられ状態のモンスターに攻撃時ダメージが増加するっていうのはあんま意味ないと思うんで、なんでこの2つのどっちかかなと思ってますね。で僕はあの 6% 回心率が高くなる回心率強化2を採用しました。まあこっち攻撃力強化でもまあいいと思いますね。全体的な、ね、スキルなんですけどこんな感じになってまして、氷属性攻撃強化レベル5、攻撃4、弱点特攻3、強化持続3、砥石塩高速化3、高速変形3、超過心2、力の解放1、流属性攻撃強化1、回避性能1、回避距離アップ1と。で必須スキルは氷属性攻撃強化レベル5と、強化持続レベル3と高速変形レベル3、砥石塩高速化レベル3くらいですかね。あとは、まあ、このご自由にって感じです。あの自分の好きなように組んでくださいっていう感じなんですけども、一応上から僕が採用しているスキルを説明していくと、まあ、氷属性攻撃レベル5はこれ氷属性攻撃値を 1.2 倍してくれるよということで、まあこれ非常に強いですよね。氷弱点にはラージャンとかね、あの辺で、攻撃レベル4、これは攻撃レベル4まで上げるとなんか攻撃力を倍率で上げてくれるんですよ。レベル3までだとシンプルに攻撃力プラス何とかしかできないんですけども、レベル4だと攻撃力を 1.05 倍しとかいうことになるんで、まあそこそこ強いということでレベル4にしてます。これ本当はレベル7とかまでね上げたいんですけど、ちょっとですね難しいスキル的に。なんでかというとこの弱点特攻っていうこれを入れたかった。回心率やっぱプラス 50% 上がるっていうのは破格なんで、で弱点特攻レベル3と超回心っていう形にしてますね。でこれなんで弱点特攻レベル3と超回心になのに攻撃入れてるかっていうと、あのね弱点殴れないこともあるんですよね、人間なんで。僕そんなにプレイングスキルあるわけじゃないので、永遠に弱点を殴るっていうのは難しいんですよ。なんで弱点特攻3と超回心レベル2っていうのは入れてるんですけれども、永遠に殴り続けるの難しくて、なのでじゃあ攻撃入れようっていうそういう感じですね。まあ、ここを超回心とか抜いてもらって攻撃7とかもできると思うんで、まあ、そっちの方がいい方はそっちでもいいですね。ただ弱点特攻レベル3はなんかあるとダウンした時とかにめっちゃダメージ
あの叩き込めるんで、まああった方がいいと思いますけど、まあ超会心 にするか、なんか攻撃を7とか6とかにするかとかはちょっと難しいところではありますね。まあただこの武器自体が 36% っていう、百竜スロット込みで会心率ね、これ百竜スロット込みで 36% の会心率があるので、なのでまああってもいいかなっていう、この超会心はっていう風には考えてますね。はい。で強化持続レベル3で強化時間を大きく延長する、これは覚醒時間が 2.0 倍になると、スラッシュアックスの場合は何もつけてない時よりも、要するに追加ダメージが入る時間が2倍になるということで、これは強いですよね。なので入れております。いつもだいたいこれはスラッシュアックス、装備使う時は入れてる。まあタイムアタック勢とかは多分これ抜いて、火力に振ってることが多いですかね。で砥石を高速化レベル3は、まあ、これちょっとね、切れ味が若干やっぱり厳しいんですよ、この武器ね。さっき見ていただいた分かる通り、青ゲージ短いし、でただ匠とか技物とか積んでる余裕はないので、なので砥石を高速化レベル3で切れ味は管理していくっていう感じですね。で高速変形レベル3はもう言わずもがら、まあ、これはもう本当早送りレベルで変形攻撃が速くなるし強くなるんで 1.2 倍とダメージがね、なのでこれ入れてるということですね。であとはさっきこれはやったな。でおまけおまけで、これもおまけ、まあ、一応五石についてるんで結構あったら嬉しいですね、これはね。はい。回避性能、これちなみにレベル5とかまで上げると本当どんな攻撃でも回避できるみたいな感じになるんで、まあレベル1ぐらいあると結構優秀っていう。で回避距離アップレベル1は入れました、これはあえて。でこれはなんでかっていうと、やっぱりスラッシュアックスって回避でしかモンスターの攻撃は避けれないんですよ、避けれないんですよ。なんで、回避距離アップレベル1以上積んでおくと結構避けれる。まあ本当はね、レベル2とかレベル3あるとね、ものすごい機動力と、回避能力を誇るんだけれども、ちょっとね、入れすぎると、モンスターから離れすぎるっていうのもあるし、まあその分近づいていく、力は上がるんだけどね。なんで、レベル1ぐらいに落としてます。最近は。結構レベル1で慣れてきたんで、こうしてるっていうこともありますね。最初スラッシュアックス使い始めるときは、レベル2とかぐらいから始めると楽しいと思う。機動力やっぱりそこまでないので、スラッシュアックスはね、オノモード以外は剣モードの時とかすげえ遅いんですよ。なんで回避距離レベル2ぐらいあると楽しいかもしれませんね。で最後に装飾品見ていくと、攻撃攻撃攻撃で剣魔、攻撃氷結氷結、氷結氷結側変氷結となっております。でまあ自分のね、好きなようにカスタムしたい方はスキルシミュレーターを使ってもらって、スキルシミュレーターの使い方は概要欄に載ってるんで、よかったら動画見てください。はい、というわけで以上でございます。スラッシュアックス使い増えてほしいですね。ぜひ皆さんも使ってみてください。生放送とかやっていこうかなと今後もね思ってますんで、よかったらチャンネル登録とグッドボタンお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。